富、名声、力、この世の全てを手に入れた男、海賊王ゴールド・ロジャー。彼の死に際に放った一言は人々を海へ駆り立てた。俺の財宝か？欲しけりゃくれてやる。探せ、この世の全てをそこに置いてきた。男たちはグランドラインを目指し夢を追い続ける。世はまさに大海賊時代。ありったけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。ワンピース。羅針盤なんて渋滞のもと、熱に浮かされ漢字を問うのさ。誇りかぶってた宝の地図も確かめたのなら伝説じゃない。個人的な嵐は誰かのバイブリズムの風思い過ごせばいい。ありったけの夢を受け継がれる意志、時代のうねり、人の夢、これらは止めることのできないものだ。人々が自由の答えを求める限り、それらは決してとどまることはない。世界が、そうだ、自由を求め選ぶべき世界が目の前に広々と横たわっている。終わらぬ夢がお前たちの導き手ならば、越えてゆけ、己が信念の旗のもとに。僕は今探し始めた水しぶき上げて果てしなく続く世界へ溢れ出す情熱を胸にどこまでも行くよまだ見ぬ光求め夏色太陽が心の方を揺らせば新しい世界への扉を開く合図波に揺れてる絶望を抜けて水平線の向こう
僕は今探し